ちなみに名古屋駅の桜通り線のホームですけど、まあ東山線もそうなんですけど、ホームがね島式なんですけど、これが今こっち側で改めて進めるじゃないですか。こんぽでこのありさまですけどね、でこっち側も行くとないんですよね。こっち側の本がこっちにちょっとずらしてあって、わかります？これあのピーク時のね混雑のね緩和を図ってるみたいなんですけどね。ただとはいえね、中村区役所の方に持ってく人は本当に少ないですからね。この辺りで待っとけば、まあ間違いなく大丈夫でしょう。ちなみに桜通り線はね、架線終電方式、あのパンタグラス方式なんですよね。そうそう、あの名古屋の地下鉄は混在してますからね。桜通り線と鶴舞線と上井田線か、上井田線は、このねパンタグラフ方式で、線路の幅もね狭軌使ってるんですよね。で、名城線、名高線、東山線はいわゆる、サードレール方式って言って、ね、第三機場方式って言うんでしたっけ。下にねあの終電するねあのレールが敷いてあって、で、線路の幅も標準機と違うんですよね。で、なんでかっていうと、あれね、鶴舞線と上井田線は、理由の説明が簡単で、いわゆる名鉄と総合乗りで利用すると、ね、名鉄と総合乗りでしますから、名鉄がそもそも使ってるね、狭軌のパンタグラフ方式で一緒に作らないとね、ダメですよねっていうことですよね。あの近鉄の京阪奈線とかと同じ発想ですよね。で、京阪奈線はあの下のレールの方に合わせましたけどね、まあ、それもそういう面白い発想ですけどね。で、じゃあ桜通り線は何でかって言ったら、あの車両基地が赤い県のを使ってるんですよね。そう、4番ホーム中村区役所行きが参ります。ホーム柵から離れてお待ちください。まあ、その兼ね合いでどうしてもね、こっちも、名鉄の仕様に合わせるってことになってるんで、ですから車両の規格は大きいですよね。東山線の方が車両の規格ちっちゃいっていうね、この方がちっちゃいっていう、矛盾に生じてますけど、こっちは4扉車ですしね、車体長も4メートルぐらい長いのかな、こっちの方が。どうですか、名古屋の市営地下鉄でね、ここね独占できる、しかも名古屋駅でですよ、名古屋駅でね一条独占できるなんてことがあるんですからね。でまあここまで取っといてなんですけど、これ中村区役所って写すあれ意味ありますかね。もうすでに中村区役所って中村区役所駅だけで特集組んで上も見てますからね。過去道路はこんな感じでありますから、ね、もう端っこもないのも分かってますからね、引き込み線になってますからね。もうパッと見て折り返していきましょう。この列車は車庫に入ります。引き続きご乗車できませんのでご注意ください。そう、奥の車庫に入ってきますからね、ご乗車できませんらしいからね、はい。デニーズで朝飯食うにしてもな、微妙だな。まあ一応ちらっと映しておきましょう。